トイレトイレ。滑るな、これ。よいしょ。お、でかっ。見た今。めっちゃでかかったよ。え？いや、してない。まだいける。竿もらう。竿もらう。見てる方が怖えわ。おお、ナイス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 。え、かかってるでしょ。こっちおいで。
やってしまった。え、最悪。そこで滑った。油断したわ。